これよりコミュニティディスカッションに移りたいと思います。進行は私、NPO ジルバルの西尾と申します。よろしくお願いいたします。はい、では、先ほど素晴らしいお発表を皆様ありがとうございました。ここからはですね、私の方が2、3質問をさせていただきますので、よろしくお願いいたします。ですね、あと、ウェブの方からも、音声だけになりますけれども、積極的にぜひご質問いただければというふうに思いますので、チャットの機能を使ってですね、文字でどんどん質問だとか、あとはここが良かったとか、共感したとか、そういうことでも結構ですので、何かこう入れていただけるとありがたいなというふうに思います。質問に関しては後ほど投げさせていただきますので、よろしくお願いいたします。会場参加の方はこの後第3部で直接聞いていただきますので、多分なかなか放送できないようなこともお答えいただけるかなというふうに思いますので、よろしくお願いいたします。はい、それでは早速、安城電機の斉藤様、よろしくお願いいたします。お願いいたします。先ほどのリーマンショックで、リーマンチャンスということで人を取ったよというお話があったんですけれども、ミスマッチに全部自分にまず聞いていたということで、今ですね、どんなふうにミスマッチだったものを話されているというそうですね。どんなことと聞かれているかよかったら。ありがとうございます。まず、リーマンショックで、一気に人材を増やしていこうという取り組みをさせていただいたんですけれども、今まさにこのコロナ禍においてですね、その労働環境が売り手市場だったのが買い手市場になりつつある。そういった時に、おそらくさあ行くぞと言われた企業さんは、積極的に人を入れると思います。その時にただ面接をして、もちろん履歴書も見ますけれども、それなりに人当たりがいいからとか、資格があるからという理由だけで入れていいんですかという問いかけを私はさせていただいている。ですので、今、西尾さんの方からおっしゃられた、今後じゃあどういうふうな形ということなんですけども、これはもう本当に採用における、面接におそらく正解はないと思います。ただ、正解を求めて、最適解を求めて、会社の理念ですとか、そういったものに合致するのか、はたまた面接の時だけ都合のいいことを言ってるんじゃないのかとか、そういったことも含めてですね、慎重に、今人が確保しやすい状況だからこそ、慎重にやっていきたいなというふうに思っています。これまではもう本当に拡大をしていただきながら、聞いてどんどん聞いてましたけど、来る人皆さんよっていうふうにやってたのを、ちょっと理念として覚えがちですっていうのをお伝えして、そこでミスマッチを防ぐようにっていうことですね。ありがとうございます。では続きまして、式会社9年の村社長にしたいと思います。すごく印象的だったのがですね、男性8割だったのが女性8割に、ごめんなさい、男性9割ですね、9割から女性8割にという、20年間すごくいろんなことをされてきたんだなというふうに思ったんですけれども、その中でですね、ちょっと医師会なと思ったのは、例えばですね、休みが欲しいのか、給料が欲しいのかというお話もありました。この辺はだから人によって選べるのかなと思ったんですけども、例えば、葬儀屋さんだと、土日だとか決まった休みとかなかなか取りにくいなというふうに思うんですが、またその働き方でも、社員さん、契約社員さん、正社員さん、いろんな段階があるということをお話しされてましたので、何かその辺で働き方だったら社員に自分で選べるような仕組みになっているんでしょうか。はい、もともとはですね、一種類しかありませんでした。正社員しか、正社員イコール夜勤をやるということ。そうすると、家庭を守らなきゃいけない女性が必然的に優秀であればあるほど辞めていってしまうというところに、やはり落とし穴があるんですけど、契約社員制度という契約社員と正社員と何が違うんだと。正社の場合、夜勤をやるから、夜勤をやるから金銭的なことで言うと、8万から10万ぐらい違います。だからね、年収にしますとですね、約100万円違うんです。でも、100万円給料が落ちてでもですね、この会社に働きたい、おいていただきたいという女性社員を辞めさせないために契約社員ということです。結果的に60過ぎたら契約社員にしましょうというかですよね。
やはり体力的に夜勤とか大変きついので、約100万円収入が年間落ちてるんですね。この会社にいたいということが逆に言うと、その制度を作ったほど教えていただきました。だから男だから夜勤をやらなきゃいけないとか、女だからやらなくてもいいというところからスタートしたんだけど、結果的に男性も女性もウィンウィンになります。女性の私からするとすごく印象的だったのが、作業教室をされたことで、男性社員が積極だとか着任とかそういうことに対して自信がつくっていうのがすごく女性からすると男性はそうなんだなっていうふうに思ったんですけれども、これだから女性だけが活躍するようにとかではなくて男性女性も同じというところでウィンウィンになったということですね。ありがとうございます。では続いて株式会社はい、お願いします。お願いいたします。いろんなことをお話ししていただいたんですけれども、率直に言うとですね、ドライバーの方、トラックの運転されている方のイメージというのがちょっと私の中にもありまして、社内禁煙ってかなりきついんじゃないかなというふうに思ったんですけど、それをやられてるっていうことで、すごく印象的だったのはですね、未経験の方を採用するということで、そうすると、例えば他の会社から来た人は若い欲しいなとかそういうので嫌がるけども、未経験の人はそこで育っていくというお話があったものですから、何か未体験の人でどうやってトラックの運転手をやっていくんだろうと、ステップアップの制度とかがあるのかなと思ったので、ちょっとその辺のお話をよろしいでしょうか。はい、ですね、未経験者の方っていうのはですね、まず最初に応募されるときに、当然トラックを乗っていると、さっき言った女性の姿を見たりだとか、自分自身がその一歩を満たせるのかっていうことを非常にやっぱり、考えられます。それをですね、実はホームページで全部細かく歌ってるんですね。採用のお話をありましたけど、そっちは採用に関しても、すべてホームページを見てから応募してくださいと。当社の中身を知った上で、それで同意をしていただけるのであれば、応募してくださいというスタイルにしています。ですから、もう最初から最高で会社に来られた時点で、ホームページを見てくださいましたかという質問をします。それで実は見てませんということを答えをした場合に、当然最後まで面接をしますが、一切採用しません。そのぐらい徹底しています。逆にですね、動画とか載ってるんですね、社員さんが載ってる動画っていうのが、それがいろいろ女性の中が増えてくることによって、CBC さんであるとか、いろいろフジテレビさんとか、いろんなところに取材をしまして、そのツールを使っていいっていうことを言ってくださったものですから、それが実は動画に載ってるんです、ホームページに。そうしますと、本当に入社間もない女性ドライバーが、子供さん3人を支えながら、トラックの業界にチャレンジしたくて、他の会社じゃ断られたけども、この会社だったら2トンからスタートしていいよとか、オートマ限定しかないんだけど、行きますかって言ったら、それでもいいということを言ってくださったので、私はチャレンジすることができましたっていうことを、僕らの前じゃなくて、テレビの前で言ってくれたんですね。そのインパクトが非常に大きくて、それを見た方が、この会社だったら、全然トラックの答えを私でもできるのかなっていうことで、チャレンジしてくれたって、それで新人の新しいその未経験の方がたくさん入ってくださいと思いました。ありがとうございます。そうすると、安城さんもお話しされたみたいに、まずうちはこういう会社ですというのをすごく知っていただいて、そこでいいと思った人が来ていただくということですね。野村社長も確かにすごく理念を見せていただいたことがあるんですけれども、しっかり作っていらっしゃって、あの辺はいかがですか。今日補足資料でね、会場にいらっしゃる方だけは会社案内ということで配らせていただきたいんですけど、印刷の方にまとめてあります。時間がなかったので中身についてはお伝えできませんでしたが、これ新卒用の会社案内でございまして、会社がどうとかというより、私たちがこう考えているということだけをまとめた冊子をこういう会社だということをすごく明確に思っていらっしゃる。会社を知っていただいた上でご一緒になります。ありがとうございます。第1部の藤田先生の講演にもあったみたいな感じですね。私たちがどういう会社なのかとか、
どういう人材を求めていくとか、どこに行くかとか、そのあたりを自分に確認を打ち出していくというのがすごく大事なことなんだなというふうに思います。ありがとうございます。では続いての質問なんですけれども、先ほど発表でもお話しいただいたことに重なる部分もあるんですが、企業としての決断についてお聞きしたいと思います。今このコロナ禍で皆さんいろいろな決断を迫られている企業さんがすごくたくさんあると思うんですが、それをもう随分時間をかけてやっていらっしゃった皆様にどういうふうな信念を持って決断をされてきたのか。決断した時にですね、当然社内外からいろいろな逆風があったとか、すごく大変な思いをした先ほど発表にあったようにちょっと人が辞めちゃったよとか、いろいろ迷いもあったかと思うんですが、その中でどんな信念を持ってどこを目指して歩いてこられたかというのをちょっとお一人ずつお聞かせいただければと思います。では佐藤長からお願いいたします。そうですね、決断っていうのは本当に日々決断の連続ですので、この決断がという部分ではないんですけど、極力問題に際した時にですね、実感をかける、もちろんその決断もあるんですが、早いクイックレスポンスでいわゆるそれに課題、その疑問、問題に答えるような形を取ろうというふうに社長とは話をしてやらさせていただいております。先ほど、非常に逆風という部分もあったんですけども、弊社も実はそのリーマンショック以降に女性の従業員をたくさん拡充することにしました。で、今実は5対5ぐらい続けてあるんですけど、女性社員います。で、女性社員に入れることに対して当初やっぱり既存の社員からはすごく反発がありました。その無理だ。でもその女性を入れることによっていわゆる間接部門の仕事をやっていただけたらいわゆる早く帰れるだろうし、もう一つ現場が持てるだろうし、そういったことをお伝えしてでまた仕事をしているという女性に関してはで先ほどヒューメさんですとかもおっしゃっておられて私ども時間制正社員という形で子供が小さいから6時間しか働かない分かったじゃあ給料は8分の6なんだただしその出来栄えに応じて賞与をちゃんと払うからというような形で就業規則を柔軟に変更するという形でですね、女性を雇用してやっぱり彼女たちは本当に戦力となってすごく頑張ってくれているのでそれはいろいろな会社の中で分かる話かなと思いますね。ありがとうございます。この人たちの能力を出すためにはどうしたらいいのかということで、職業規則を変えながら対応する。頑張りたい人、頑張ってくれてる人たちが働きやすくなる環境を整えること、それも私たちの使命なのかなと思ってですね、対応させていただいています。はい、決断でいうと、やることを決めるように錯覚するんですけど、私の考え方だと、やらないことっていう、これをしちゃいけませんという、絶対にしちゃいけないことだけ決めといて、あとは何やってもいいですよというのが、うちの社風というか、私の考え方なので、やっちゃいけないことだけをちゃんと相手に伝えて、やっていくというのが、私どものルールです。結果的に現場の自由の中でこれとこれとこれをやりなさいとそれしかやりませんけどもやっちゃいけないことだけを伝えるとあとは何やってもいいので、その中から生まれてくるアイディアや発想がですねまた新しい商品に変わっていくのかなというふうにはい以上です。はい、いろんな決断をしてまいりましたけど、一番ですね、大きな決断したのは2008年のリーマンショックですね。本当に会社も経営されましたけども、その際に、当時は常務だったので、筆頭で、社員さんをですね、やっていくのにリストラをしました。15名の方に声をかけて、自己防衛だとか、いろんなところで、会社の、方向に向いてくださらない方、コースの仕事がなくなってしまった方、そういう方に声をかけて、一人一人面談をするわけですよね。そうするともう最初のコロナの人は分かりません。自分がやらさせられないんですけど、そうじゃなくて、やっぱり5人とか10人人が増えてくると、声をかけられた瞬間にですね、僕の番ですかというような、そんな辛い思いをしました。その時に本当に一人一人、もうその時59歳の人だったんですね。あと1年で定年ですけど、という人を自分の言葉で辞めていただくという決断をしたので、
その時にも二度とそんな思いはしたくないと、何があっても社員を切らないというところで自分の腹が決まって、でそこで、どんな仕事でも取ろうということで必死になって社員を守るために仕事を取る決断をしました。それが一番自分の中で確固たる信念で、実は僕は社長なんですけど、身内じゃないんですね、先代に対して。他人承継で社長させていただいてますから、本当にそういうチャンスをいただいて、実はドライバーから入って社長なので、ドライバーさんの気持ちも分かるし、経営側に立った時に経営者の辛いというのも十分分かります。ですが、やはりですね、一人一人チャンスを持ってます。その代わり第4原石をいかに磨いて輝かせるか、それが自分自身に与えた使命だと思うので、一人一人が輝く会社を作ろうと思って、今はいろんな決断をしています。それぞれの決断のお話を聞かせていただいて、いろいろ感じられている方が、ウェブの向こう側の方もいろいろ感じていることがあるのかなというふうに思うんですが、どうですか、質問はしてますか？じゃあ、紹介してもらっていいですか？衝撃を受けたということで、教育プログラムが充実しているからこそできることなのかなというふうに感じましたというのはなるほど、ちょっと前にですね、ありがとうございます。ウェブの方ですね、マーシーさんに教育プログラム充実されてるからできるんだなということで、その経験の人がステップアップしていくということを受けたというコメントをいただいています。他にもありましたら、どんどん質問などお願いいたします。ちょっと待ってる間に私の方から質問させていただきまして、ですね、安城ですね、はい、プロフェッショナル人材の育成に力を入れているということで、事前にやり方とかにちょっとしてるんですけれども、その時に仕事をミスなくやるだけじゃなくて、それ以上に付加価値を与えられる、そのようなプロフェッショナルだということで作ってらっしゃるというふうに聞いてるんですが、この辺は何かそれに対するなかなかそのプロとは何ぞやというのをまずその定義づけるときにいろいろとご意見もあるでしょうし、それぞれにプロフェッショナルとしてのその定義があるかと思うんですけど、例えば野球のメジャーリーガーイチローさんなんかはプロフェッショナルの定義として言い訳をしないことっていうんですよね。要するに自分がやったことに対する出た結果に対して言い訳をしない、それがプロだというふうに言うんですけど、私どものプロというのは、いわゆる与えられたことをやる、それは仕事ではなくて作業だと。そこに一つ付加価値を自分なりに工夫して、それは何でもいいと思うんです。挨拶でもいいです、掃除でもいいです。そのところ、たわいない雑談で相手の気持ちが和む、それでもいいです。とにかく何か付加価値をつけることによって、自分自身が商品でありかつプロフェッショナルになるという自覚を持ってですね、仕事に向けているなというふうに思います。例えばうちの工事部長なんか本当にもう継続40年なんですけれども、いわゆるトヨタ系の大きい工場の会長のお宅の電気工事作らせていただいておるんですけども、先日もその会長からあいつはすごいと、何をどうするのかと、工事をやってもらったら掃除をしてくれたと、その掃除はその工事をしたエリアだけではなく全体を手際よく掃除をして爽やかに帰っていたと。あいつはやっぱりちゃんと成長している。ものすごく何を浮かべながら褒めていただいてですね、私たちもちょっと感動したんですけど、そういったところで確実に少しずつみんなが何かやれることをやっていこうということを根付いているかなっていうふうにちょっとありがとうございます。そういうお客様からの声とか、面白いです。はい。そうです。どんな感じでした？それは照れ笑いです。限りです。ありがとうございます。では三田社長にお聞きしたいんですけれども、はい。そうですね。こちらもちょっと事前のヒアリングでお聞きしたことなんですが、民間のですね雑誌の総理者トップランキング全国1位を連続で取られているというお話をちょっと伺ったんですけども、そ
その結果を出すということは、社員一人一人が本当に前向きに能力を発揮しようという姿勢がなければできないことかなというふうに思うんですが、その辺はいかがでしょうか。何かそういうことにつながったインパクトのあった取り組みだとか、こういうふうにしているというのがあれば、ちょっと教えてください。今ご紹介いただいたの10年前にですね、週刊ダイヤモンドという日本でおそらく一番売れている経済雑誌の覆面調査がございまして、葬儀屋さん納得度ランキングというのがございまして、弊社が全国最高得点ということで結果的に日本一を取らせていただきました。大変反響もありましたし、その後メディア等々も非常に注目していただきました。じゃあなんで取れたんだっていう話をよくご質問いただくのもいいんですけど、正直普段通りのことをやってたらしいです。で、何が普段通りやってたんだろうなということですね、当たり前なんですけど、電話が来たら散歩ルームだけどとか、人と目が合ったら挨拶をするとか、非常に単純なことをやり続けた結果、どういう覆面調査をされたかは後から知ったんですけども、いい点数を取れたんだろうなというふうに思います。ただ、やはり我々接客商売、客商売がある以上ですね、どうしても柔らかさが必要なのかなという点においてですね、そういった意味では女性が少しずつ増えてきたっていうのは少なからず加点の一つじゃなかったのかなというふうには思っています。以上です。ありがとうございます。シーズンからですね。けれども、ホームページ、私も拝見させていただきまして、非常にびっくりしました。普通ホームページって商品を売るために、商品が一番最初に出てると思うんですけども、大橋さんは採用のことがもう全面なんですね。なので、すごく力入れてらっしゃるんだなというふうに思ったんですが、その中でも家族に向けたメッセージとか、そういうのがいろいろ入れられてまして、その辺のことについてお聞きいただけたらと思いますが。そうですね。はい、わかりました。ホームページは本当にですね、いろいろ充実させていると思います。その中でそのご家族の備えというところのページがあるんですけども、これはやはりドライバー職っていうのはですね、おそらくハンドルに行って事故を遭遇する可能性が非常に高い。通常の方が会社に出社されて、その間トラック乗車乗らないとかっていうことが多いと思うんですが、我々はどうしても普段からトラックに乗っていろんなお客様のところに活用させていただきながら配送をしたりします。そうすると事故に遭遇する可能性も非常に高いし、また運送会社っていまいちイメージがわからないんですね。佐川急便さんとかヤマト運輸さんとか個人の宅配を扱っているところっていうのはイメージつきやすいと思うんですが、実はそんなのごく一部で、それ以外の企業さんから企業さんに荷物を運んだりだとか、要は港、神戸港だとか大阪港だとか港に持ってってそこから輸出するとか、いろんな実は工程の運送があります。そうしますと、そういうことも含めてですね、ご家族の方って不安なんですよね。お父さんこんなとこ就職するって大丈夫なのか。要するに中途採用が多いものですから、でそれは先ほどの女性も同じなんですね。ご家族の方が本当にいいのっていう男ばっかじゃないの、この会社大丈夫って必ず思うんです。そういったところでも、やはりホームページでいろんなことを、ご家族の方に知っていただこうと、うちの会社で大丈夫ですよ、安心して、就職してくださいということを、アプローチしています。それは当然我々が考えたというよりも、実はそういうことをやっている、会社さんのホームページを参考にさせていただいてます。ですから、いいところをパクりましょうっていうのが我々の方針なので、いいなと思ったことは何でもパクってですね、それを総務、今来てますが、総務課長と総務課が考えて、すべて自分たちで、ホームページの中を作って、それをアップしてますので、ですから多分皆さん見られたときに、うちのホームページがね、プロっぽくないんですよ。全部素人っぽいんです。なぜかっていうと、その総務が作ってる。ですから全く運送トラック乗れない女子が自分たちで考えて、こんなこと言われたらこういうふうに返した方がいいよねとか、こういうことが分かんないからこういうこともした方がいいよねということを考えてのしているので、非常に見やすいホームページになっていると思います。ありがとうございます。いいところがね、何を無しようということですね。なので今日皆さんにお話しいただいたこともどんどん真似して自社風にアレンジしていただけるといいのかなというふうに思いました。ありがとうございます。ご質問来てますか。はい。社員の大切に皆さんなさっていると思うんですけれども、まず一つに、実際に採用する際に、そういうことを意識して伝えることをされ
ますと、もう一つが社員を大切にしていることが伝わるように意識します。大切にしているっていうのが社員たちに伝わるように意識していることはないです。この2つですね。では、斉藤常務、お願いいたします。ご質問いただいてですね、面接の仕方がそもそもダメだったのか、どちらかというとドライな面接をしていくので、ただ例えば会社の制度的には業務に役立つその資格であるならば、その資格取得費用は全額会社が持つんですとか、当然その社長なんかの話をするときには基本的にはもう定年まで、もちろん定年を過ぎてずっと会社に勤めていただくということを念頭に面接はしてはいるんですけれども、で、先ほど申し上げましたように、何か話があればそういうふうに変えようという部分はあるんですが、面接の段階でそこまで優しいことは言ってないような気がしますので、ちょっとそれ的に一つの電気さんのやり方ということですね。なるかもしべくドライなところを見ていただいてご判断いただくという。とはいえですね、やっぱり今お話聞いて、やっぱりそこポカとか思ってですね、勉強になりました。ありがとうございます。いいんじゃないかというまたご相談ですね。はい、ありがとうございます。では、皆社長お願いいたします。はい、社員を大切にしているかということを面接で言ったことは記憶にはないです。ございません。しかし、人が商品ですと、我々人が全てですということは、絶えずいろんな話についておりますので、おそらく人にお金をかけるんだという意思が伝わっていると思うし、研修に関しても、人を磨くためにお金をかけるんだという意思は伝わっていると思います。はい、以上です。ありがとうございます。では、次社長お願いします。面接はですね、自分が全くしないので、よくわからないです。ただ、総務の課長に全てお任せして、採用の活動、面接のことをしております。ただ、先ほど申しましたように、そのことすべてがですね、ホームページに歌ってあります。ですから、ホームページに書いてあることで、ホームページを見た感想はどうでしたっていうところが実はあるんですね。そこで面談をされた方が、本当にホームページが分かりやすかったとか、新人の私でも未経験の私でもできそうだなと思いましたとか、いろんなコメントが書いてあります。そういうのを見ますと、本当に会社のですね、良さを伝わって、応募してくださっているんだなというのが分かりますので、非常に面接をしてるんじゃないかなと、社長は思っています。ありがとうございます。そして皆さんのお話をお聞きして感じたのは、やはり、いいことを言うというよりは、そのまま自分たちのスタイルを見せていただいて、そこでご判断いただくということをされているのかなと思います。ありがとうございます。他にご質問は大丈夫ですか？はい、ありがとうございます。ではですね、せっかくですので、ご登壇者様同士で何かご質問とかございますか？どうでもいいことなんですけど、三浦社長と月社長と名前が一緒だったので、何か気が合いそうだなと、何かないですか？女性の方で、女性の方で夜勤されるじゃないですか、時間帯的にはどれぐらいやられるんですか？時間帯的にはですね、正規時間が朝の8時半から夕方の5時なんですけど、それ以外がオール夜勤です。ただ厳密に言うと、うちの場合、夜勤というのは朝から働いてる間ずっと起きてなきゃいけないんですけど、我々の場合は管理がありますので、お世話になったんですか？仕事ですね、いざという人が亡くなったという仕事が入らない限りは、横になってないですね。そのためにでいくと、当直という申し上げたのが正しいのか、法律的には。はい、そうですね。じゃあ、長いです、ご存知か。そういうことですね。はい。定着をされてるからすごいですね。当社ドライバー職じゃないですか。ですからなかなか女性の方で、長距離行く方もいるんです、中には。それはお子さんがやっぱり小中学校の時は無理なんですが、高校生、社会人になってくると自分のライフステージがライフスタイルが変わっていくので、だったらもっと稼ぐから私は長距離行きたいって方は長距離行く。そうじゃなくて子供が小さくて朝子供を送り出してから行きたいっていう人は8時間とか8時半に出社しまして、そこは臨機応変が分けるんですけど、なかなか夜だとね、難しいところですごいしっかりされてるなと思います。三浦社長お聞きしたいんですけど、今当直のお話が出たので、先ほど
マンシーさんがご家族向けのホームページにメッセージ流しているのがあったんですが、ヒデさんも当直、多分そのご家族の方がすごく心配されるかという話をちょっとお聞きしたことがあるんそうです。ですが、まず女性が泊まると、隣に男性がいるということで、何か起きるんじゃないかということがすごく特に若い社員、女性社員の方がすごく心配されるということを想定しまして、セキュリティもですね、しっかりとホテル並みのセキュリティを取られていただいて、同じフロアに2人以上は夜入れない。そういったところの整備をまず女性を泊まらせるためにはそこから入りました。やっぱり整備をしっかりしておかないと泊まれないので、そういった意味ではお金もかけさせていただきましたけど、で始めるときはご両親の親御さんに会社訪問していただきました。ここに見せました。これなら大丈夫でしょう。今のコロナ対策と一緒で、ちゃんとディスタンスしてますが、取り組まれますので、見せないと、口だけで使用していただけないのかなというふうに思います。女性社員が働けるように制度をどんどん社内に変えていきたいということですが、その辺で女性社員の反応だとか、ご家族の声だとかっていうのはどうですか？そうですね、まず女性社員を活用しようと思ったのは10年以上前なんですけれども、いわゆる愛知県の安城市に私どもの会社があるんですけど、安城市のそのマーケットを冷静に見たときに、実はトヨタ系の奥さん方というのは、実はいわゆる結婚して出産するまでは、当然どっかのお勤めだったんですけども、ハイスペックな職歴やハイスペックな家庭に持った方が多分たくさんいるんじゃないかという仮定をしたんですね。でそういう方たちが子供が小さいからという理由で働くその選択肢がすごく狭まって、で別にレジ打ちがダメだというわけではないんですけど、もっとその本来の力を活用できるような仕事につけてないんじゃないかという仮説を立てて、でそこから逆算していって、こういうことをやりたいんだけどっていうところでご職とかいろんな女性が来ていただいて、やっぱり女性が来ると本当に先ほど先生おっしゃっておられた通り、人が集まるところに人が集まりますので、次から次へとなぜだかわかんないですけど、突然本当にトイックが950あってすごい学校出ててすごいとこ勤めたりとか、そういう人が来て、でそうするとちょうどタイミング的に会社としてちょっと外国人をちょっと入れて対応したいなっていう人の通訳ができるようになってしまうとかですね、そういうところで本当にすごくありがたいことではあるんですけども、女性と向き合うというか、その本当に何を求めているのかというところを考えた上での対応が、うまくいった部分ではあります。そうですね。ですね、女性社員の定着率が非常にいいという認識になります。はい。ではですね、そろそろ時間も来ましたので、最後の質問ですね。今後の方針についてもう一言ずつお願いいたします。では、佐藤さんから。社会環境もいろいろ変わってくるかと思うんですけれども、会社の方針ですとか理念を明確に定めて、社員一丸となってそれを突き進むのはもちろんのこと、採用における面接というものに対してもっと真摯に取り組んでですね、いわゆるそこでミスマッチを起こさないような形で、ミスマッチを起こすと、それは働き方改革と逆行することになります。いろんな人が不幸になったり、悲しいことになったりとかしますので、そういった部分で面接はきっちりやれるようにしたいなというふうに思います。はい、弊社葬儀社という特性上365日24時間会社を運営しなきゃいけないんです。これがデメリットかなと働き方について思っていたんですけど、最近ちょっと考え方が変わりまして、メリットじゃない24時間好きなところで働いていただける会社作りというのをしているチャンスがあります。土曜日や日曜日が暇な人もいれば、土曜日、日曜日休みたい人もいます。夜中働きたい人もいます
し、他の会社で働いてて少しお小遣いが増えたりする人、そういった人に働いていただけるチャンスをまず企業として与えていきたいなというところで、ここに人が集まってですね、多くの知恵が集まって、人が集まることによって会社が発展していく方向に導いていきたいなというふうに思います。以上です。ありがとうございます。では、辻社長、お願いいたします。はい、昨年からのコロナ禍で、今年もですね、非常に苦しい状況だと思います。しかしながら、1月5日の文化の日に2名入賞し、これからまた5名入賞してくださいます。このような状況の中で、先生が申しましたように、おっしゃってましたように、全く採用には困ってません。逆に人が、来てしまうので、それの中で本当にいい人だけを採用させていただくという状況は、今年も変わりません。ですが、やっぱりですね、ご縁をいただいて、いろんな会社さんを面接される中で、当社を選んでくださって、当社が採用を出す、その方をですね、どう輝かせるか、これが私自身の社長に与えられた使命だと思ってますので、これを本当にですね、本当に社員さんが最後、この会社に入ってよかったなと思ってくださるような、そんな会社を作るということを常に忘れずに、これからも邁進していきたいというふうに思います。以上です。